それってこう彼氏としても恋人としても YouTuber としても結構最悪だと思いますよ。めっちゃかっこいいじゃんこれ。かっこいいですね。これでもちょっと写真撮っとこう。写真ですか、うん、ちょっと記憶に残しとこう。あー、できればもっと綺麗な形で記憶に残したかった。いやー、今日一日なんか記念だとか言ってデートとか言ってたんですけど、まあデートプランとしては最悪ですよ。下調べも全くしてないわけで、それの上で全然動画としても撮れなくてもなかったわけですよ。だからそれってこう彼氏としても恋人としても YouTuber としても結構最悪だと思いますよ。そこまで言うんじゃねえよ。いいんじゃんよ。本当に悪かったけど。いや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 、そんな今日だから羽賀さんの頭の悪さがすごい分かった一日でした。そういう意味ではすげえ面白かった。おいみんな、ちょっとこっち二度とそんな口を叩けんようにしてるからな、もう覚えとけお前。